さて皆さんこんにちは。いかがお過ごしでしょうか。今回はこれを使います。そう、じゃがいも。まあ誰の家にでもあると思うんですけどね、これを使って芋のガレットを作っていきたいと思います。さあ、あれ、よし、それじゃあやっていきましょう。あ、鳴らさないんだ。で、いい感じにね、放置してたんで、こう、芽がね、出てきちゃったんです。これは、おばあちゃんが取った方がいいって昔言ってたんで、今回ちゃんと取っていきたいと思います。で、じゃがいもといえばね、まあ、苦い記憶があるんですけど、まあ、僕がね、こう、学生時代に、クラスメイトの、こう、可憐なレディーと、お祭りに行ったんですよ。で、まあ、お祭りといえばね、あるじゃないですか、屋台に。じゃがバタが。で、まあ、お腹すかせてね、まあ、せっかくだからじゃがバタこれ頼もうよということでじゃがバタを買ったんですよ。で、まあ、買ったまではいいんですけど、こう食べていくうちに、まあ、結構早い段階でね、あれと思って、じゃがいもの中に あるじゃないですか、よく黒いすすみたいなのが、まあ、多分傷んでるじゃがいもですよね。もう結構な面積でその黒いすすが入ってて、で、まあそれをね見つけて、まあ僕のは大丈夫だったんですけど、いやこれちょっと俺行ってくるよって、フレームちょっとさすがに行ってくるって。でそれ持ってね、買ったところに戻ったら、店員さんがねもう変わってたんですよ。ものの5分くらいで、でちょっとねいかつめのお兄さんに変わってたんですけど、まあここはもういいところ見せるしかないなと思って、まあクレームをね伝えたんですよ。ちょっとこれすす入ってて食べれないですよ。そしたらね、まあこう言われたんですよ。いやそれ食べれるよ、腐ってないよ。で、いや腐ってないとかじゃなくて食べれないですよ。いやいやいや貸しなよって、俺食べるよ。いやあなた食べてもどう、え、あなた食べんのっていう、買ったのこっちなんですけど、お前思って、いいから新しいのくれよって、おおね、なりますよね、なりませんか、新しいのくれよって、まあ思ったんですけどね。絶賛チキンハートを発動して、大丈夫ですと、いただきます、食べますということで、その場を後にしました。そんな苦い体験談をね、教訓として生かして今回のこの芋のガレットに挑んでいきたいと思ってます。ある意味ね、もうこれはリベンジマッチですよ、一方的な。で、これ薄い千切りにしたじゃがいもに塩をして中火のフライパンに敷いて、で間にスライスチーズを入れました。で、もう一回その上に、千切りにしたじゃがいもを乗せて蓋をして、だいたい今5分ぐらい立ったんで、一旦様子見で、ちょっとねオイルが足りないかなと思ったんで足しました。でまた再び蓋をして5分ぐらい様子を見ます。そうした頃にだいたい、まあ、フライパンの底が焼き固まってきてるかなっていうような感じで、こう揺するとね動くんで、それあたりがちょうど頃合いかなっていうふうに思ってます。で、このじゃがいもは千切りにした時に一切水にさらさないです。でんぷん質でしっかりとこう決着させるんで、水にさらすとねでんぷん質がこう逃げちゃうんで、ここがポイントです。で、あとはまあひっくり返す時にね、フライパンの外に飛び出さないようにして、で再びこれまた蓋をして5分経ちました。で、またそこをね、見ながら焼き固まってるかなと。でもう一回5分そしたらまたひっくり返します。そしたらちょうどね、いい感じかな。で、これ蓋してるんで蒸気がねしっかりフライパンの中で発生してるんで、そんな簡単には焦げないと思います。
まあ、ただ中火はね意識して、今また蓋をして5分ぐらい経ちました。ね、いい感じに水分が飛び始めてます。で、今ひっくり返しました。で、今蓋をしてまた5分で、ひっくり返します。いい感じの色合いになってきましたね。あ、今はなんとなくとりあえずひっくり返しました。で、ここで、バターで香り付け、こうじゃがバタにこうね思いを馳せながらバターを今加えてきました。でね、結構いい感じの色になってきましたね。ほんと美味しそうだな。綺麗なきつね色になって両面がパリッと焼けたらいい感じだと思います。で、丸くなるようにあのゴムベラで周りを少しずつ成形しながら調節すれば仕上がりです。ボナペッティ。あと豪快にこのお皿の上でね切り分けていけばいいんじゃないかなと。いただきます。でね、これすごい簡単じゃないですか。とにかくあのひっくり返してればいいんですよ、フライパンの中で。そうすればできるんで、まあ、千切りはねあのちょっと大変かもしれないですけど、あのスライサーでそのまま千切りできるものがあるんで、それ使えばいいと思います。で、何よりもね、あのじゃがいもの味をシンプルに楽しめて、食感のアクセントも感じれる、最高だと思います、これ。うん。で、中に入れたねスライスチーズもいい味出してます。これはマシ。で、これ作り置きして余ったらあの次の日にレンジでチンしてあの温めればまた美味しく食べれますし、あの表面をねカリッと焼きたければフライパンにもう一回ちょっとだけ入れてもいいですし、魚焼きオーブングリルに入れても美味しく食べれると思います。あとはなんといってもビールとの相性がいいですし、まあ、ワインももちろんねいいんですけど、これはね酒のつまみにも最高なのでね、ぜひね試していただけたらなと思います。さあ、今回の時間が終わりました。ご視聴ありがとうございました。それじゃあまた次回。アビアント。